おはようございます。ショート工業です。本日もですね、大阪の工場ですね、に来ています。今日もね、昨日と引き続き、動物ですね、木ですね、の下地になるんですけどもね、これを打っていきたいと思うんですけど、今日でね、裏ですね、裏、終わるかなってぐらいなんですけど、頑張っていきたいと思います。ショット工業ですね、職人さん募集してます。事務員さんもね、募集してますんで、もしよかったらホームページからショート工業で検索お願いします。本日もご安全に。